小野さんおしゃれやな、ギアが。こっちもやばい。うわ、やばい、いっぱいやな。今日は。明るい。うまそう。どこ味？お見して。巻きそう、検討中で僕も。あ、そうなんですか。ぜひぜひ巻きそう。あれ上出したよね。上です。上。何千人いてくれて。そうやね。なくなっちゃった。最近来て。そうやね。いくらその子は。結構高いですよ。3万ぐらいするの。まあルビコン。ルビコン高いな。あ、いたわ。ありました。オッケー。あ、戻ってないです。多分ちゃんと入ってないです。オッケー。
めっちゃ楽しいっすやん。終了。ありがとうございます。